私、空を落ちてるんだ。不思議。なんで怖くないんだろう。私のこと心配してくれるの？ここどこなんだろう。ふわふわして暖かくて、でも胸がチリチリする。怖くないけど心臓が冷たい。無理だよ。でもありがとう。よっこいしょ。こりゃ大変だ。ちょっともうちょっと。みんなもう来てる。町から遠いんだよな。もう駅のスクーターは一人乗りだし。これ逆効果じゃねえの？もう来ちゃダメだって書いといたのになんで来ちゃうのさ。ダメだって言ってるでしょ。いや、そうだ見せやっぱりね。こら！とっとと戻らないとぶん投げるぞ！レキはさ、子供に甘いんだよ。で、仕事の方、休みはもらえそう？もちろん。これは私たちハイバネにとって一大イベントよ。見逃すわけにはいかないもの。私も休めるけど、明日からせいぜい3日ぐらいかな。で、その一大イベント様の主役はどこよ？うわー、でっかーいこりゃ本当にすごいや。遅刻だよ。連絡が遅いんだよ。仕事抜けてくるの大変だったんだから。最初はタンポポの綿毛くらいの大きさなんでしょ。育つところ見たかったな。やっぱりもっとこまめに見回りしなくちゃダメね。レキが偶然見つけなかったらこのまま孵化しちゃってたかもしれないし。
あたしら5人でこのクソ広い建物全部見回れるわけないじゃん。こんだけでっかくなりゃ嫌でも気づくって。そっか。表面が灰色になってきてるね。もうすぐ孵化するのかも。とにかくこの部屋だけでも片付けてあげようよ。こんな物置みたいな部屋で生まれたらかわいそうだ。本当にこの中に人が入ってるの？そう、クーも私も灰羽はみんなこうやって生まれてくるんだから。うわ、でっけえお化け卵だ。化けあ、まだいた。この部屋は絶対立ち入り禁止だからね。まったくチビどもは野じ馬なんだから。自分が一番はしゃいでるくせに。嬉しいんでしょ。私も楽しみだな、新しい仲間。クーも楽しみ。妹みたいだといいな。いやー、クーン時よりでっかい眉だからな。さ、掃除掃除。意地悪。ここは夢？息ができる。まだ夢が続いてるみたい。声が聞こえる。外に誰かいるんだ。綺麗になったね。疲れだ。さーて、そんじゃくじ引きで見張り当番を決めようか。わーい。かったり。もうさ、割っちゃえばいいじゃん、その辺のトンカチかなんかで。なんてこと言うの？ダメだよ、しきたりなんだから。自力で殻を割れないと強い子に育たないって。ひよこか、あたしらは。見張りなんて寝てりゃすぐよ。それじゃ見張りになんないでしょ。ねえ、今ボコって言った。あ？ほら。雲の中、まだ変な夢が続いてるんだ。あれ？どこだろう。ゴワゴワする。夢の中ではふわふわだったのに。木の実みたいな匂いがする。いた！起きたんだ。ごめん、ちょっと買い出し。丸一日寝てたんだよ。びっくり。だから私が留守番するって言ったのに。光は輪っか係じゃん。ねえ、気分どう？よくよかったよ。お腹空いてない？いつ起きるかと思った。なんか持ってきてあげようか。今どんな気分？ほらいっぺんに喋らない。混乱しちゃうじゃない。はーい。ごめんね、バタバタして。私はレキ。ここ私の部屋だけど客間みたいなもんだから自由に使って。
あんたがゲストルームを私物化したんじゃない。だから引っ越すってば。順を追って説明するね。タバコいい？あ、はい。じゃあまずあなたの見た夢を話して。夢？そう、見たでしょ。眉の中で眠っている間に。ごめん。怖い夢だった？ううん、平気。何かすごく高いところからまっすぐスーッと落ちていく夢。わあ、私と同じだ。どうしよう、かぶっちゃうね。私の時はふわふわ漂っているみたいな夢だったんだ。だからクーって名前。ハイバネは眉の中で見た夢を名前にするの。私は真っ白な光の中にいる夢だから光。私は川の中を魚みたいに漂ってる夢だから川の魚って書いてカナ。こっちは夢の中でも寝ていた筋金入りの寝ぼすけのネム。ブツはよ。その他には何かなかった？何かを見た気がするんだけど思い出せない。落ちる、落下。じゃあ落っこちるの落下にしよう。あなたの名前は落下。名前って、あれ、私の名前。あなたが何者であったのかもう誰も知らない。もちろんあなた自身も。光？うん。同志落下。あなたのハイバネとしての未来へのしるべとなるようにこの降臨を授けます。ハイバネ？まだ暑いから気をつけて。あれ？似合う似合う。大丈夫だって2、3日でくっつくから。昼休みが終わっちゃう。やばー、まずいぞまずいぞ。もう戻らなきゃ。今日は顔見せだけね。明日羽が伸びたらまた来るから。そしたらおしゃべりしようね。レッキー、じゃああとよろしく。ラッカー、またね。じゃあね。また明日ね。やっと静かになった。大勢だとなかなか話が進まないからね。さて何から話そうか。ここどこなんですか？ハイバネって。本物？あなたにもじき生える。背中に違和感は？少し。どっか寝違えたのかと思ってたけど。見せて。氷を取ってくる。じっとしてて。準備してくるだけだから。
ごめん。羽の成長が思ったより早いみたい。本当は熱が出る前にいろいろ説明するはずだったのに。痛む？痛いっていうか、引っ張られるみたい。つりそう。刃先が皮膚を破るときチクッときて、その後わーっと熱が出るけど、一晩寝れば収まるから。髪見ない方がいい。見ると痛くなっちゃうから。そっか。私たち人間じゃないの？私たちが何者なのかは誰にもわからない。とりあえず灰羽って呼んでる。うちに帰りたい。灰羽はこの町から出ることはできないんだよ。それにこの世界のどこかにもしあなたの家族がいても、今のあなたを見てあなただとは思わないと思う。どうして？あなたがあなたのいた世界を思い出せないように、この世界の誰もあなたのことを覚えていないの。ここはそういう世界。なんで私なの？私何の取り柄もない普通の女の子だったはずなのに。どうしてだろう。理由は誰も覚えていない。始まった。これ噛んで下噛まないように。手足が冷たくて重い。肩と脇腹が痛むたびに背中の羽が痙攣する。羽が体の一部になってゆくのを感じる。自分の体が作り変えられてゆくみたいで怖い。汗が目に入って痛い。何も見えない。レキ、いるの？うん。何をしてるの？あんたの羽をきれいにしてる。ずっとしてる。時間がかかるんだよ。血と油をきれいに落とさないとシミになっちゃう。で、平気？これ？こんなの。今は自分のことだけ考えてな。うん。頭が熱い。明日には良くなってるよ。嘘みたいに良くなってるから。うん。綺麗な羽だよ。白くも黒くもない綺麗な灰色。なんなのこれ。あ、ひどい。静電気体質？知らない。覚えてない。この枠が変なのよ。治るのこれ？多分ね。
物だ。レッキー、もしかして私が寝ちゃった後もずっと羽をきれいにしてくれてたの？ああ、もちろん綺麗になってるでしょ。ありがとう。どういたしまして。そしてようこそ私たちのオールドホームへ。なぜ忘れ